皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もこの小さなウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。実はですね、この間の日曜日に、地域の長野県のちっちゃな町のふれあい祭りっていうところにちょっと参加させていただいたんですけど、その時に、共演者だった老人ホームのこう元気なグループがいらっしゃいまして、その方たちが歌っていた曲が、すごくこう皆さん生き生き歌っておられて、これはもうやるしかない。老人ホームでこの曲をウクレレで歌おう。こういうことでですね、今日はやってみようと思います。その曲名は、旅の夜風。私もちょっと初めて聞いたんですけども、あの皆さんの生き生きした顔を見てたら、これはもうね、いいなと思いましたね。で、今回は、シンプル簡単バージョンのみのゆっくり演奏でいきたいと思います。コード3つですよ。これ、ちょっと覚えて、ね。敬老の皆さんと一緒に歌う。これきっとすっごく盛り上がるんじゃないかなと思いますんで、ぜひ皆さん、チャレンジしてみてください。さあ、ウクレレのことちょっと面白そうな、興味あるかなと思う方、ウクレレ簡単ですからね。やったらわかるけど、簡単なだけじゃなくて、奥も深いですけど、ひとまずはすぐ弾けるようになります。ちょっと興味あってやってみたいなという方、もうちょっとしたらここにリンクありますんで、このリンク先の初心者レッスンはここというところに、ピッとジャンプしていただいて、動画のね、数字の1から順番にその動画でウクレレ触りながら、やるだけでどんどんできるようになります。ぜひ始めてください。音楽が楽しいですよ。じゃあリンクあります。初心者レッスン、ここ行ってらっしゃい。クリック、行ってらっしゃい。そこには今まで私が取りためたありとあらゆる音楽がもう800曲以上ウクレレで簡単にできるようにしてレッスン動画でアップロードされております。で、今日みたいなその昭和の名曲みたいなとこも一個固まってるのがありますんで、ここにそのリンク貼っとこう。ここちょっと見てください。あとここの他にも最新 J-POP とかも洋楽とかハワイアンとかいっぱいやってますから、800曲もありますから、どんどん楽しく音楽やりましょう。はい、それでは旅の夜風、ゆっくりシンプル簡単バージョンのみ、心を込めてやってみます。旅の夜風、ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみました。今のはですね、ショートカットバージョンで2番までやったんですけど、3番4番やってみたい方は自分でノートに書き出して自分だけの歌本を作ってください。で、動画のテロップと一緒にできた方も自分ので
楽譜書いてね、自分だけで演奏しているのをお勧めします。その時の参考になるように私のノートを見ていただこうと思います。まずここイントロですね。はい、ここの今ぐるぐるって、これメロディーラインです。これ覚えるために書いたんですけど、こんな感じになってます。でここがここまでがね1番、一時停止で、じゃあどうぞ。もし分かりづらかったら動画のテロップを一時停止しながら書いていくのもおすすめですね。はい、いいですか。そしたらここを間奏、これイントロ2って書いてあるんですけど、このイントロ2行あるうちのこっちがイントロ2で、この後半だけの部分を間に挟んでまた2番、コード進行はここと全く一緒で歌詞が変わるっていうパターンの曲でございます。はい、はい、でこの調子で3番4番の歌詞を書いていくとフルコーラスでできますということです。で今のガズレレシンプル簡単バージョンはここまでやったら、ここまたイントロ2の、フレーズを入れて終わったということになっております。そういうことでございます。で出てくるコード、これがまたコード3つですからね。 Am と Dm と E7 というこの3つのコード、これはですね、まあ一応基本的には入門コードというところに入る簡単コードなんですよ。一応サクッと今日はやっとこうかな。Am っていうのはここ1個だけ。はい。Dm っていうのはここと、ここと、ここ。こうやって押さえて、ここをこうやって出す感じ。で、E7 っていうのはこれ G7 と押さえてるところの人差し指をこういう風にやるというコードなんですけど、ちょっと初心者の方、まずはですね、これ。ガゼレリヒスコードっていう動画を、これ動画でちょっと解説してるんですけど、この、これをね、ちょっと知っておき、おいていただきたい。このガゼレリヒスコードというのは、ウクレレで音楽をやるときに、ものすごい便利なコード。10個のグループが、10個のコードがある一つのこのグループのことを言ってるんですけど、これをね、まず最初に覚えるといいと思うんですよ。で、10個もあるのかと思うかもしれませんが、1個ずつ見たらすごく簡単。なんだけど、10個いっぺんに思うと大変なんですけど、そのストーリーが結構面白くて、今日みたいな E7 とか Dm って、その動画を見てね、ものにしていただいた方が早いかもしれない。ここにリンク貼ってきます。ここが、私が解説しているガズレリヒスコードの動画でございます。ぜひご覧になってください。で、今回のこの曲は本当4つ弾きで、本当みんなで歌えるようにしたというアレンジにしておりますので、はい、大いに楽しんでいきましょう。で、あとテロップの中でも、正し書きじゃないけど、ここにほら、止まるとか伸ばすとか、こういう、メッセージみたいなのって、そこでちょっとこう、演奏のメリハリをつけるのが、またいいかと思います。これはこう、ほんと皆さんでこう、大きい声で、この4つ弾きでもう十分ですから、心を合わせてね、歌う。これが、最高だと思います。皆さん。このちっちゃいウクレレがこう、コミュニケーションツールになって、いろんな世代とこうね、音楽を楽しめる。素敵です、ございます、これ。はい、皆さん、よろしくお願いします。さあ、ガズさんなんですけど、いろんなことやってますよ。まず、イベントやってます。このちっちゃいウクレレ持って全国イベントで飛び回ってます。あとはこのちっちゃいウクレレを販売していこうということで動いていたり、本もいっぱい出して、教則本とか人生を語る本とかも出してます。この後ちょっとガズレレに関する最新情報の動画貼っつけときますんで、お時間ある方もない方もご覧になってください。で、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それでは今日は見てくださってありがとうございました。ご案内動画、どうぞ。はい。まずはガズレレホームページ見てください。ガズレレ .com でございます。ホームページのリンクもここに貼っておきます。まずイベント情報なんですけど、次回のイベント、10月27日、九州熊本で、ガズレレイベントが行われます。こちらのイベント、本当に楽しんで、初心者からベテランまでウクレレ持って集まってください。もう本当にね、その日からちょっと変わっちゃいますよ、いろんなこと。待ってます。あと、ガーッとこちらにイベント情報あるんですけど、ありがとうございます。11月11日の東京と、12月7日の神奈川、ソールドアウトです。大感謝。はい。そういうわけだと、九州2カ所は参加できますからね。全国の皆さん、待ってます。はい。あと、最新情報はこちらのウクレレ、ベトナムで作ってるガズさんの、もう、ほんといい音するウクレレなんですけど、これを、クラウドファンディング成功させて、なんと、10月23日の、正午より、10月23日ですよ。この予約販売サイトをオープンさせます。はい。お楽しみにしておいてください。あとは本をいろいろ出してます。まずはリットミュージックから出てるこの100曲入りの本をはじめ、あともう一個リットミュージックから出てたり、主婦の友社からガズさんの人生、いいことばっか書いてる本も出てますよ。そんなのもチェックよろしくお願いします。はい。楽しく音楽やろう。今日は見てくださってありがとうございました。またお会いしましょう。さよなら。